目がしょぼしょぼしてきた。あら。ショボンガス。しょぼんガス。なんでもらってつける。しょぼーん。あ、やったー、やったー、ウィーはい。メイングアス。はい。ティッティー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 。はい、サボタン。いかがでしょうか、このショットボタンは。いいと思います。いいと思います。だから。やったぜ。タスク1個だったのにな。僕は、しゅんさんに入れました。いいと思います。あ、なんか私に入るんだけど。なんでだバガバガー、バガバガー、ハンバーガーを作りに行きましょう。あー、やっべー、疑われそう、ピュー、逃げろ逃げろ、イェイイェイ。エンジン脇の人に見られないようにしなきゃ。はい、レンさん。リンカさん、ピュー。こんなまっすぐバーガー作りに来たら疑われそうですね。ま、そんなことはしょうがない。シュッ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 ティロリンティロリンティロリロリン。はい。あら、シュインガスじゃん。さよなら。シュイちゃん、頑張ろうね。俺たち、頑張ろうね。おい、直せよ。おい、お前が直すんだよ。あ、出る。はい。はい。はい。脇はモカメイン脇、遅く沸きました。で、シャワーでタオル拾って、シャワーヘッド叩いて、シャワー閉まって、で、停電開けて、ちょっとぼーっとしてたらボタンになりました。以上です。なんかめっちゃ面白い。すんごい棒読みなんだけど。内脇のさ、大量のやつって、シュンとリンカとシュイとシュいない。あれレンさんシュいません。リンカヌンズン。しゅんさんもいたんですか？しゅんさん見えなかったけど。あれでも俺、リンカさんと俺ハンバーガー一緒に作ったよね。アバン。いたハンバーガー作ったよね。しゅんさんいたよ。いたいたいた。ほら、全然覚えてない。何シュンリンカもう言って。シュンリンカレンヌンズン。レンヌンズン。あれ、シュイちゃんどこから来たのあれ。宿舎脇です。よ。あ、宿舎脇あれ宿舎脇で、そこら辺にマジで何もタスクがなくて、対戦一直線に行って、そう、クラウディさんと一緒に湧いてます。あ、いたいたいた。ちょっと喋っていいですか？はい。俺ね、展望デッキのダウンロード、アップロード、どっちか忘れたけど、この時にシュイちゃんが入ってきているから、シュイちゃんは多分キルはしてないだろうが、移動がすごいことになってる。そうね。いや、マジで、来たのは見てたからね。タスクはマジで上側になかった。メインもたくさん湧いてなかった。うん、メイも多かった、結構。スピーキングコアも湧いてます。コアさん。残り全員そこってことじゃん。戦闘さんいたっけ？戦闘さん見てないな。見てないな。あれ、これボタンだよね。あ、そうだよ。モカさんってどこは秋ですか？あ、僕すごい遅れてメインで湧いて。ああ、言ってましたね。はいあ、忘れてました。もうぼっちでした。あ、そうです。もう読みの今に置いてかれたんですけど。こと忘れてましはい。これめっち怒られました。アーカイブか貨物いや、アーカイブ向きです。そうだ。貨物最後にあったアドミン見てた。あ、本当にあった？貨貨物最後に貨物に誰？なんかさ、タオル閉まってる時、誰か2人くらいおらんかったっけ？俺が。コアキングですね、それは。はい、コアキングモカが。停電中にアーカイブの方上がってった人っています？それキングです。ああ、わかりました。キング地点コアさんとモカさんは厳しいと思います。はい。貨物には確実にある。ラスト、宿舎前、下だけ扉開けたので、一照明そこで誰か見てください。嫌です。無理。他の人が見てくれるので大丈夫ですよ。ダメです。無理です。ボタン押してないよな。俺、人外の時ボタン押さねえからな。
ボタン押すか。たまには。みたいな。あれあ、オッケーオッケー。はいはい。なるほどね。なるほど、なるほど、なるほどな。はい。シェリフ誰だろうな。シェリフノットしたいな。ポチンガーさ、あ、これちょっとキングさんに譲るか。なんで俺より早いんだ。おいですです。はい。ナイス。てかさ、レンさんがさ、キッチン脇から最後、エンジン、ちなみにドアは開いてたんだけど、エンジン宿舎の下まで行ったよって話だっけ？はい、そうです。はい、そうっすか。で、はい。出てきてるレンさんの素の部分が。あれ、リンカさんってどこにいんの今？ピットでアドミン見てるよ。一緒に見てんの？一緒にうん。アドミン。私、ヌンズンさんより前に見てて、武器庫キッチン展望って動いてるの見てて、展望が最後にで、ヌンズンさんも最後来たけど、殺されなかったから白いなって思いつつ、ベントとか怖いから左をずっと見てた。あれ、スピさんどこにいんの今？私最後石油でテープタスクしてる。メイン脇勝ちやって、で、石油でテープタスクしてて終わり。石油は出てんのこれ。貨物。覚えてない。なんか覚えてないごめんね2121でついてたの覚えてるんだけど、貨物が2でもう一個その付近に1、どっかが2、また1みたいな。あれじゃね、シャワー1じゃね、多分。シャワー1。最後は。うん、いや、俺シャワーが。 2だ。最後いるんですか、コアさん。ゴミ箱のとこに、一応、赤い入ったかもしれないです。ああ、すいません。これ、キングスピしかいなくない？ここも入るの？停電直した人いないの？停電は俺がアプローチに直ったから分からんけど。店頭さん直してるもしかして？もあるんじゃない？直してるはありそう。ありそうです。どっちにしろ右側だと思うからね。うん。なんか、モカさんの言ってることが超本当っぽい。イエーイ。イエーイ。モカさんさ、誰かに白出した今。誰にも白出してない。出せ。ここはキングがどうなってんだ。じゃあ、コアさんが最後までシャワーいるんだったら、コアさんもじゃないの？で、いたんだ、みたいな感じか。あ、そうそうそう。そんなギャルみたいな。キングさんからコアさんに白出して出してます。ね。コアモカは白だっていうふうにキングが言ってます。やってたね。シャワーアーカイブにいるんだったら弁当も不可能ってことでいいかね、これ。そうだね、タオルらへんにいたから。そう。じゃあこれ、私対抗出さないと釣られちゃうから、でもできるとしたらキングちゃんぐらいしかいないような。ごめん、キングシェリフです。わなるほど。で、そのシェリフのキングさんからコアモカに白が出てるから、隠しろや、じゃあ、俺ら。隠しろではない。進行はいや、もう一キル待ちたいです。やばい、入れちゃいました。ワンチャン死ぬまでやるな。なんだ、入るんだ。リンカさんリンカさん何これ？何これ？誰だよ私できない。誰だよ、これ。俺じゃねえぞ。俺っぽい感情出したけど、俺じゃねえぞ。ねえ、助けてー。辛いよー。キングさんシェリフか。キングさんシェリフか。きっつ。いやー、キングシェリフか。金シェリか。いや、金シェリきついな。多分、キングさんをうまく飼いならして、あれなんですよ。うまく飼いならした上で、あやばいぞ、これは。キロ来てくれ、頼む。キロ来てくれ、頼む。キロ来てくれ、頼む。頼む、キロ来てくれ。キルめっちゃ起きて。ダブキル、ダブキル、ダブキル、ダブキル。ダブキルを取ってくれ。うわぁ、一致したよ。わからん。わかりそうな感じ出すね。さ、左から右来たけど、左触った？触っ
ってない。左で、コアさんがやってたから、なんでこれ治らないんだろうと思って右に行ったら、スピちゃん人外でいいと思うよ。いや、私もずっと触ってただってから。コアさん死んでてコアさんが触ってるんだったら、スピちゃん直してないことになるよね。いや、それは、だってコアさんが直しててコアさんが殺されてるんでしょ？うんい。やコアさんがどのタイミングでついたかわからない。だってずっと、俺がいた頃にはいるから、それを見て、私もコアさんわかんないから。どうなってんだ？僕の経路、僕はもうすぐじゃねえな。クラウディとすれ違って、あれ、なった頃にはもう、なった頃、エンジンぐらいだったっけ、クラウディ。いや、武器庫と、その上の、はいはい。そっから歩いてきて、で、昇降機左着いたら、コアさんがいたから、なんでと思って右側行ったら、リンカさん、スピさんがいて、で、もう一回左側戻ったら、コアさんが倒れてた。ね、スピちゃんキルはしてないからね。ずっと上から見てたから。うん。けど、直してないのは、直してないと思う。ずっとだって右にいるのにずっと直らなかったから。バイタル見てたんですけど、うん。正確な秒数数えてなくて、うん。リアクターの赤い文字が63秒だった時に死んだのは確実なんですけど、わかんねえ。あれ出してないからわかんない。あれ3回ぐらいブーブーなってた気がするんですよね。割と直近ってこと？本当に直近っすよ。だって僕があれ、ヌーンを往復したら死んでたんですもん。ヌンズンキング首位、キングさんセリフか。ヌンズン首位キングは、エレキの方に置いてきてるから、できなくて、レンが最後、宿舎前通路に入って終わりなので、めっちゃ怪しいけど、間に合わないって思ってほしいです。エレキであった人たちに。うん。確かにベントキルはメインからのベントはわかんないです。ヌンズンシュイキングが無理なんだよね。でも、岡さんから、私とスピちゃんに白が出るはず。他の人は僕は、お母さんとすれ違った後、武器庫のタスク、上の武器しまって、下の武器しまって終わりみたいもう一視点できなさそうクラウディさん。すれ違ったのがだいぶ前で、できなさそうだけど、まあベント使ってたな。みたいな。そっか、ベントも、あるのか。けど、ベント100、シュンさん喋ってない。珍しい。珍しい。何それ。なんなんそれ。どういうこと珍しい。あれ俺ボタン押したっけ？押してない。さっき押そうと思ってやめた。キロ起こるのではこれもしかして。あれもしかしてお前俺のことを切ろうとしてる？まさか？おシェリフさおー、ナイスボタンすぎる。ナイスボタン。ちょうどタスク終わった1個。シュンさんは、ん。しゅんさん喋ってないわ。珍しい。が面白かった。いや、めっちゃだから。ガチ誰にも待ってないんだけど、貨物が多分単脇のはず。嘘つくな。ヌンズンリンカと湧いてるよ。あ、そうなの全然記憶ねえよ。ごめん。シュンさん、大嘘ついてる。わかった。俺、ヌンズンさんと一緒に金庫やったわ。一緒に金ごめん庫したじゃん。なんで泣いてる。の後は、でも、多分俺、覚えゲーとラウンジアーカイブ行ってないぐらいだから、多分俺無理。ベント使えばあるかもしれんけど、ヌンズンさんは、診察側でしょ？リンカさんがアーカイブ側でしょ？無理じゃないですかね、僕は。無理ではないけどな。どう思いますか、皆さん。だってリアクター2ベントすればいけんじゃないですか？じゃあ。貨物シャワーからのメイン宿舎でいけんじゃないですか、僕は。はい、待って、C さんってエレキ上がった後、どんな感じですか？エレキ上がって、なんだっけ、なんかタックした気がする。どっかで1個タックして、治んねえなーと思って使ってる。エンジン。タスクはメインとかですか？したのは。他の部屋には入った気がする。
シュイさんはわかんなくなりました。うん。メインテントが結局2人ともあるから。シュイさん先に上がったっけ？どうだっけな。いたのはってんだけ忘れちゃった。ど、忘れました。これ結局スピさんはするんですか？ああ。シュイさん1キル目ができるのって、スピキングしかいなくて、で、なんか、キングさんがシェフじゃないですか。で、2回目も、なんか、サボタージュ直さなかったよねって話になって、で、リンカさんが、スピさん黒いよねみたいな話してたじゃないですか。だから、とりあえずスピさん釣るのかなと思ってたんですけど、そうなんですか、結局。人外は確定ってこと。人外だと思うんだけどな。まあ、キングさんが決めればいいけど、シュイちゃんってさ、結局どこにいるの？はい。今。最後。今、あ、ごめん、最後、最後。リアクターのターン。うん。リアクターのターンは、エンジン入ったぐらい。エレキメインエンジン。エレキメインエンジンで、メインからエンジンの間になんかどっかで一個やって、シエンジン入ってるャワーには行っただかなシュイちゃんの主張だとリアクターがなったからそっちに行ったって言ってなかったっけ？あれシャワーに行ってたら俺弁当絶対無理じゃないと思うんだけど。シュイさんシャワーに行くことあるんですか？スキップ入れてた。ごめんなさい。脳死でした。助けて。怖いよ、みんな。怖いよ。助けて。死にたくないよ。助けて、助けて。みんな怖いよ。怖い。てか、なんで俺セキュリティ見られてなかったの？どういうこと？俺カメラついてたよね。あれ、カメラついてたよね。あれ、なんだったんだ、俺。俺 100% カメラついてたと思うんだけど、違うの？あれ、なんだったの？あれ。マジで。意味がわかんない。あれ、なんだったんだ、マジで。謎すぎる、あれ。誰がカメラ見てたの？あれ。あ、終わったって思ったんだけど。あれ、違うの？あれ。これなんだ？キロ怒ってくれ。とりあえず、キングさんを釣ろう。キングさん切ろう。邪魔です。リンカさんも邪魔だな。リンカさんも切っていいよ。誰切ろう？あと。キングリンカ、モカさんもちょっとうるさいな。お、このターン1分経つ。4キル。パワープレイです。うわ、マジか。わー。今のどっち？ラウイヌンズ。なんかこれさ、死人がない方ある？私も見てない。うわ、どっちかわかんない。私も見てない。最後、停電直しに、どこ空いたっけ？覚えてないけど、確かメインでキングさんと空いた？うん、シュンさんはメイン。で、エレキ下る、セキュリティでタスクやる、キッチンでタスクやった後に、停電になって、武器庫のタスクもあったから、そこだけやった後に直しに行こうと思ったら、多分ね、奥に死体があったはず。展望空いてた。どっちかわかんない。でも、レポートできんかったけど。停電、違う、エレクで、クラウディ見た。停電の直前ぐらいに。じゃあ、シュイちゃんに白出せると思うわ、どっちも。モカさん？ありがとう。どこ？シュイリンカどこにいるの？貨物配電盤前。うん。で、停電直してるのが首位です。そういうこと？アーカイブラウンジ貨物。エレキにクラウディ？エレキでクラウディ見た。が多分展望だと思うよ。キングさんなんすか？いや、なんか、最後の方でエンジンから左行くモカさん見えたから、エレキいたんだっていう。そう、エレキいて停電多分誰か直すでしょうっていう前提でもうコックピットのアドミン見に行こうとしてました。多分キル起きるだろうから、じゃあコックピットのアドミン見に行って位置情報分かった方がいいなと思って。てか、レンスピ聞いた後タスクいけるかどうか聞きたい。レンは、どこ脇かは忘れたんで、宿舎脇で金庫のルビータスクやって、ミーティングで2つタスクやって、その後ずっと停電なった瞬間ぐらいから停電待機してます。停電待機じゃない、ボタン待機してます。びっくりした。絶対嘘じゃんって思った。次は、エンジン、コックピット、宿舎、金庫、終わり。
どこで停電になったか忘れました。スピさん人外じゃね？そらそうじゃない？うん。スピさんはずっと使う。展望切るにしか見えない。うん。キングさんってさ、モカさんが右から左に来たんだよね。右から左に行ってるのを見た。無理だと思うよ、多分。会ってクラウデさんがやっィキルで。てるとしたらクラウディさんじゃないの？ヌンズンさんキルはスピさんかレンさんぐらいしかいないんじゃない？キングから連さんは白出る。カメラ見てて、ミーティング誰も上がってないので、まあ、ありがとうございます。多分無理だと思う。てか、これ、俺、白決め打ってほしいんだけどダメ？スピさん釣るんだよね。うん、スピさん釣る。スピ村俺ローだったらもう負けだよ。スピさんって言っちゃった。スピちゃん。いや、1キル目がスピさんしかない。お土産でした。これ下位置合ってたの？ちょっと待って、どういうこと？どこで切ったのこれ。ずらした先が、悲しいよ。待てよ、今何人番面だ？今6人番面か。6人だから、俺を釣らせると4だから、きついのか。俺釣ってほしくね？待てよ、タスク終わんのかこれみんな。みんなタスク終わんのかな？どうなんだ？エンジン昇降。ここにいるか。どうしようかな。ナイス。そうです。はい。はいです。ナイス。ありがとうございます。昇降機左の時のキル洗った方がいい気がするんですけど、誰が無理なんでしたっけ？リンカさんと。ピーちゃんが無理、リンカ無理。ちょっと待ってね。昇降機左ってスピさん無理なのか？ああ、無理って言ってた。無理。うん。俺かシュイちゃんかレンも入っちゃう。リンちゃん？じゃあ無理や。こんないるなら無理や。ただ、てか俺がローだと思ってる人いるの今。モカさんが生きてるクラリさんを置いてきたんだよね。置いてきたっていうか置いてかれたかったしな。置いてかれた？停電になったから、どこに行ったかは正直は分かんないんですよ。僕。そう。停電になってから僕、ちょくちょく、あれやってたんで、電気の、あれを、電気室のあれをやってたんで。そう。あれとか、あるのか。そうか、1キル目スピさんか。2キル目。できたりするのできない？てか、俺が切ってる場合って死体が2個並んでたけど、レポートして正しい位置行ったしかないと思う、多分。レポートはレポートか場所を正しいとこ行ったぐらい。多分。わかんないよ。タスクはあと2つで終わります。あと3つ。左に分けばすぐ終わるけど。僕終わんないです。もう終わります。今ダウンロードが終わってないんで僕。1分半か。マットが生きてれば。レンスピにしか見えないです。マジで。レンスピじゃないのこれ。でもレンはキングさんが、今さっきのキル。クラウディノンズのキルで。それはあれじゃない？展望の死体をレンさんが作ってる可能性もあるでしょこれ。別に。でもミーティングに、ずっとミーティングに連さんいるから。そうなの？そう。レンちゃんがレンさん何もキルできないってこと？無理。マジで？シェリフからそれが出てるから、レンちゃん無理。だからスピさんがなんか、道連れとか言ってたから。いや、わかる。動きはね、そう。タスク順序がゴミクソだから。リンカと二人街しかないでしょ。いや、リアクターなパターン。やってるとしたら、貨物側に停電直しに来たクラウディさんを貨物の下で切ってから配電盤ぐらいしかなくて。じゃあキングさん決めて。これ、タスクは終わります。単体かリンカ首位しかなくない？リンカ首位。モカさんもあんのか一応。でもモカだったらあれ、そもそもさ、昇降機左ボタン押す理由なくね？タスク終わりそうですか？終わらなそうです。終わります。すいません。誰？これ俺1キル入った時絶対疑われるから超やだ。ボタンある人はどっち？シュイリンカ。いいんじゃないですか？いや、結構悪くないよ。進行合ってるしね、別に。春連。いや、これどうなんだろう、この後。
入りたいんだけどさ。さよなら。いやー、ここ1キル取って、俺ガン浮きして、あれこれ、しゅんさんインポスターじゃんって言って釣られたい。うん、ガン浮きしたいな。これ1キル取ってほしいな。誰切るんだろう。キングか、レン、モカ。キング、レン、モカの誰でもいいや。切ってもらって、俺が釣られたい。わけわからん一応。破綻しよう。どこってよ、どこってよ。マジどこってよ。展望で勝っちゃってますが、よか。いいよ、1キルでいい、1キルでいい、1キルでいい。はい。はい。はい。シュイちゃんってどこから来た？はい今、シュイちゃんってどこから来た？経路教えて。ちゃんは、宿舎脇ミーティングのやって、タスク終わって降りてきて、うんで、まあ、ボタンがないから、うん。エンジン、うん。コミュ前、結構キッチン展望で停電直しに。こんな動いてるんだ。あれ私とすれ違ったんだ。エンジンの急らへんですれ違ったっけ？セキュにこのターンいた人誰ですか？レンです。あ、レンちゃん白。あ、でもレンちゃん白だ。アドミン見て、宿舎にセキュ1で、メインとかシャワーアーカイブの方にどっかにいたけど、どこかわかんなくて覚えられなかったから、宿舎に死体があると思って、コックピットからエンジンの急だけやって、宿舎前行ったら、クラウディさん、宿舎右側で死体で。リンカさんって金庫入ってないですか？金庫から出てし、ああ、カメラ見てて。あ、もう今、ミーティングでボタン待機してます。脇が、宿舎前脇で、ちゃんと一緒に湧いてて。ダウンロードして、で、その後停電になったんで、僕ボタン行こうと思って、で、そこでシュイさんとはしごですれ違って、で、タスク2個やって、今ボタン前待機してます。一応、貨物がシュンとレンなのね。で、レンさんが下行って、俺は上に行ったのね。で、ラウンジアーカイブで昇降機右で、シャワーのタスク、メインのタスク、停電なる、停電めっちゃ長かったのは俺がずっと無視してたからなんだけど、まあいいやと思ってエレキ下ってタスクやりながら、まあそろそろ行くかって言って、シャワーアーカイブ、シャワーかな、多分。シャワーぐらいで終わりだった。あ、マジかなんで3だよね、多分。違う？シュイちゃん？シュイちゃん。そっか、そうだよ。まあさすがに。落ちちゃったな。これ、俺最後釣られたかったんだけど。いや、しゅんさんはね、ないと思うんですよ。連目線が絶対ないんですよ。あれ、昇降機右でしょ？そうだけど、私さ、シュイちゃんとすれ違ってから、宿舎2を見てからすれ違って死体だから、シュイちゃんだよ。あ、そうなの？昇降機右でしょ？そうよ。リアクターの時ですか？右って言ってなかった？宿舎右だから、シュイちゃんと、あ、宿舎右って言ってたの？うん、宿舎右だよ。昇降機右だと思った。俺絶対宿舎右だから、もうシュイちゃん釣るしかないなって。だからそのことってたんだ。